来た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 。うん。ちょっとあれかな。ちょっとね。明るいね。これがもんちゅうついちゃってるからね。家の電気とか。変わんねえか。同じような花火ばっかりね、でもね。いや、土浦市の花火のあれだから、あれしない、全国から来てねえから。だから準備してた分しかやらないって言ってた。土浦市のあれ。どうしてもこうやって単発になっちゃうんでしょ。家を上がるだけでやっぱり違うでしょ。こっから見れると思わなかったよ。そこがアパートじゃなくてよかったよ、お墓で。そう思わない？うん、そこがアパートだったら見れねえんだよ。なったなった。おー、これ私好き。すごいな。うわー。これね、あれしてたら何時間かかるかわかんないね。動画後で送るよ。わわわわわわ。すごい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 。花火やってるんですか？土浦で花火で。土浦。なんか何の音かなと思った。いや、本来今度の土曜日に全国の花火大会はい。予定されてたのが中止になって、で今年土浦市80周年なんですよ。だからそれのあれで、だから要するに花火業者が在庫余っちゃうんであげたんでしょ。いや、あげるって話はあったんですよ、中止になって。でその時期がいつなのかっていうのがまだはっきりしてなかったんで、まさか今日あげると思わなかった。